まあ、でーす。コーヒーを飲もうかと思っております。うん、一人分のコーヒーを入れるのにね、いつもね面倒だなと思っていたら、革命的グッズ、クレバーコーヒードリッパー。はい、これなんですけどね、通常のコーヒードリッパーと同じようにフィルターを設置しまして、中にコーヒー豆入れましたよ。のの字を書くようにゆっくりゆっくり、このくらいにしておきまして、ちょっと蒸らすんですね。そうすると豆にお湯が通りやすくなるんですね。本格的にお湯を注いでまいります。よいしょ。蓋を閉めてタイマーで2分待ちます。ここで私はですね、サイフォン式のようにちょっとかき混ぜます。コーヒー豆たちにね、まんべんなくお湯を通すことができます。まあ、これはお好みですよ。あとは僕もう1分ほど蒸らします。この作業はね、皆さん普通のドリッパーではできないですよね。では私のマイマグカップにですね、置いていきますよ。これ置くだけでじゃーん、すごいでしょ。ね、すごい、いいでしょ。これがクレバーコーヒードリッパーのすごいとこなんです。S サイズは1944円、そして L サイズは2484円だということで、大きいんですよ L サイズ。ちょっと見てみます。これだと、まあ1人分、まあ2人分までいけるかな。うん、これだと3人分、もしかすると4人分いけるかもしれない。これでパーチーしてもいいんじゃないですか。あ、いい香り。クマさん本舗では番組内でご紹介する愛ある商品の情報を募集しております。はい、次戦打線は問いませんからね。何でもいいですよ。番組ブログにお便りフォームがありますので、そちらからメールをいただくと簡単ですよ。そして番組登録がまだお済みでない方はですね、ぜひこちらの登録ボタンをクリックして登録をお願いいたします。ではこれからもクマさん本舗よろしくお願い申し上げます。クマでした。